サメス、速稼ぎの久保です。2023年、さまざまなところで食料自給率についてお話をさせていただく機会がありました。で、それでいろいろ思ったんですけども、食料ですね、農業ですとか畜産ですとか漁業ですとか、ひいては第一次産業、林業とかですよね。こういった国を支える衣食住に関わる、とりわけ重要な住まいとかね、食べるってことに関して、ものすごくこの国ってのは衰退してるんですよね。で、全体的な GDP が伸び悩んでいるとか、税金が上がったとかっていう問題以前に、食べ物がなくって、日本人っていうのは外国からお金で食料品を売ってもらわなければ生きていけない状態に入ってしまったんですよ。ここに書いてますけども、1965年、私が生まれるちょっと前までは食料自給率73%、まあつまり、まあ、輸入もするんだけども、おおむね私たちは自給自足できたようだねっていうふうな時代だったんですよね。それが2021年に38%になってしまったんですよ。この38%っていうのも、実はね、見せかけの数字であって、実際は今ね、10%以下になってるんですよ。それどういうことかっていうと、例えば国産の野菜とかお肉ってありますよね。その国産ものを作るための種とか肥料とか栄養素はどっからやってきてるのかっていうことですけども、ほぼ100%これが輸入なんですよね。だから日本国内だけでそういった肥料とか種を輸入せずにやろうと思ったら、もうほぼ不可能ということになってしまいます。100人中90人が餓死するっていう、そんなね、天明の飢饉とか天保の大飢饉にも本当勝るとも劣らないような危機の状態に入っているっていうのが今の日本なんですよ。で、そういったことを訴えかけてくださって、私たちに知らせてくれたのが、東京大学の大学院教授である鈴木信弘教授なんですよね。で、私もこの方のね、講演をたまたま聞く機会があって、やばいなと。国を守るっていうのは何もね、他の国から戦争で仕掛けられて、それに対して兵隊で守るっていうのもありますけども、もっと大事なのは食べるってことなんですよ。軍隊だって食べなければ戦わずして滅んでしまうんですよね。それは大東亜戦争の南方戦線が証明していることだと思いますし、証明せずとも考えればわかりますよね。腹が減っては戦ができぬって昔からそう言いますけども、食べ物がないから戦争を起こしてよその国から取ってくるみたいなのも戦争の原因の一つになってますけども、まさにね、今私たちは他の国に侵略でもしない限りは、もう自国民が食べるようなことはできないわけですよ。で、ここにもデータが出てますけども、日本の食料自給率何パーセントって出てますよね。これをパッと見ただけでも危機的な状況になることがわかると思いますし、この数字でもかなり楽観的に語られてるっていうのが理解できるんじゃないかなと思います。食料自給率、日本は世界何位でしょうか。29位というふうになってますね。で、カロリーベースで53位。まあ、ですんで、私たちは自力で食べていくことができないという状態なんですよ。で、なんで日本の食料自給率低いんでしょうね。まあ、ここにもいろいろと書いてありますけども、まあ、農業とか食料の生産に従事する方がものすごく減ってきて、残り少ない人ももうすでに高齢化でですね、後継ぎがいないって状態でしょうね。それも大きいと思います。今、食料生産に関わる農家の方ですとか、畜産ですとか漁業に関わる方の平均年齢はすでに70代になってるわけですよ。つまりいつ辞めてもおかしくないような年代の方が、あと10年経ったらこれはもうみんないなくなるってことなんですよね。で、少子高齢化の影響もあって、若い方っていうのはこういった食料を作る漁業ですとか農業に参入してきません。林業だって一部の過疎地で若い担い手ということでね、50代の方が参入するケースはありますけども、19、20歳で、まあ、森に入ってそこでやっていくって人はまあ少ないと思うんですよ。危険も多いですし、給料も安いですしね。私の運営している速稼塾の塾生さんでもずっと林業をやっていたんだけども、ものすごく危険が隣り合わせにあるってことで、やめて IT で生計を立てる方もいらっしゃるんですよね。で、この辺りから今回の結論にそろそろ移っていこうと思いますけども、いや、私もね、言ってみれば IT で身を立ててる人間なんですよ。で、IT で稼いでるから、
自由に外食もできるし、食料品も通販をはじめスーパーに行ってもね、いつでも買えるんですよね。でも私は思うんですよ。食料を作る人がいなくなったらどうなるのかなって。しかもそれっていうのは夢幻じゃなくて、もう眼前に迫ってるわけですよ。情報をいろいろと探っていくと、一般の情報発信で触れられないような真実の情報に触れることができます。廃業農家の多いこと、廃業された畜産の方、悔しいでしょうね。悔しい以上に、この国の食文化を守るために、日本人を食わせるためにやってくださってるのに、国の国策としてはね、よその国から安いものを仕入れてきて、それでやっていくって形なんですよ。じゃあよその国がね、売ってくれなくなったらどうするんでしょうか。よその国の食料の調達金額がでかくなったらどうなるんでしょうか。今日本各地で様々な農地が太陽光なんてね、環境破壊を繰り返して行われています。やっぱ阿蘇の平原なんて本当ひどいもんですよね。ちょっとドライブすると、どんな田舎町にも太陽光パネルが引いてあります。おおよそ日本の風景ってのは壊されたと言ってもいいでしょう。それをやってのけたのが自民党と公明党の悪質2団体なんですよ。もう恨んでも恨みきれないですね、この2つには。まあ、それはちょっと置いとくとして、私がこれからね、どういうことをしようかと思ってるかっていうと、まあ IT で生計を立てる私としては、第四次産業にいると言えるんですよ。で、この第四次産業の次っていうのは、おそらく第一次産業になるんじゃないかなというふうに見えるんですよね。まあですんで、 IT で稼いだお金をなんとかね、第一次産業を守るために使っていきたいなと。まあ、そういうふうな発信をする2024年にしていきたいと思います。もうすでにね、この考えに賛同してくださる塾生さんも見つかりましたし、もしかしたら一緒にプロジェクトをやっていけるかもしれません。その際には私の場合は、その採算度外視でね、この第一次産業に関わるためには、資材を投げ打ってでもやるべき価値があるなと感じています。だから余計にこの第四次産業たる IT でもっともっと稼いでいきたいな。稼いだお金を第一次産業の復興に使っていきたいなと思うわけなんですよね。はい、今日はこのぐらいで収めさせてもらいます。じゃあ新年、皆さん改めてよろしくお願いします。どうもありがとうございました。